元立憲民主党でジャーナリストの有田芳生氏が政府から叙勲の受章を打診されたということですが、有田氏の考えから受章を断ったということで、ネットで賛否両論、大炎上しているようです。今回有田氏に打診されたという旭日重光章とはどのような勲章なのか、また受章資格はどのようになっているのか、果たして有田氏に国益に貢献した功績が本当にあるのかなど、ネットの反応と合わせて紹介していきます。ニュースの詳細。元立憲民主党で参議院議員だったジャーナリストの有田芳生氏が3日自身のツイッターを更新し、旭日重光章を断っていたことを明かしました。この日、2022年の秋の叙勲の受章者が発表され、各界で様々な功労のあった3999人が受章し、今回最高位の旭日大綬章は元参議院副議長の小川俊夫さん、元参議院副議長の郡司彰さん、元最高裁判所判事の小池博史さん、元 NTT 会長の三浦聡さん、元参議院議員運営委員長の水落俊栄さん、元最高裁判所判事の宮崎優子さんが受章しました。有田氏は秋の叙勲が公表されました、私にも旭日重光章を授与すると政府から連絡がありましたが丁寧にお断りしましたとコメントし、国家から何者かをいただく価値観はないからですと自身の考え方を明かしました。有田氏のツイートには、有田さんは信念を貫いてください、いつもながら筋が通っていて痛快ですね、かっけーと称賛する声が寄せられる一方で、ではなんでツイートするのですか、すれば花なのにと断ったことを公開することへの疑問や、国会議員になって国から歳費をもらってたことと矛盾しないか、正解です。いくら事務的に案内があったとしても、あなたに資格があるとは思えません。初めて納得できるツイートでした。どこの国から表彰されたら嬉しいのなどと批判の声も寄せられていました。ニュースを深掘り。というわけで、元立憲民主党の参議院議員だった有田芳生氏が秋の叙勲を断っていたことをツイッターで明かしたということでしたね。有田氏が政府から受章を打診された勲章は旭日重光章とのことですが、この旭日重光章とは日本の勲章の一つで、旭日章のうち旭日大綬章に次ぐものとされています。2002年平成14年8月の閣議決定栄典制度の改革についてにより、勲二等旭日重光章から勲二等が省かれています。翌2003年5月に閣議決定された勲章の授与基準によれば、国務大臣、内閣官房副長官、副大臣、衆議院副議長、参議院副議長、または最高裁判所判事の職、あるいはこれらに準ずる職で顕著な功績を挙げた者に、この旭日重光章または上位の旭日大綬章が、また大臣政務官、衆議院常任委員長、参議院常任委員長、衆議院特別委員長、参議院特別委員長、または国会議員の職、あるいはこれらに準ずる職にあって顕著な功績を挙げた者に、ワンランク下の旭日中綬章またはこの旭日重光章が授与されるとしています。さらに都道府県知事、政令指定都市の市長、公益団体では全国的に活動している団体の長、企業経営者では経済社会の発展に対する寄与が極めて大きい企業の最高責任者が対象となるようです。授与は皇居正殿松の間で行われますが、天皇による親授ではなく
内閣総理大臣が受賞者に伝達します。その後配偶者とともにホフメイデンで天皇に拝謁するとされています。候補者は栄典に関する有識者の意見を聴取して内閣総理大臣が決定した春秋叙勲候補者推薦要項に基づき各省各庁の長から推薦され、内閣府省訓局は推薦された候補者について審査を行い原案を取りまとめた後閣議に諮り受賞者が決定されますが、有田氏が受賞の規定を満たしているとは思えませんが、一体どのような功績が認められたのでしょうか。国会議事録を見ても統一教会に関わる問題の指摘や被害者救済に関する提案や問題提起を全くしておらず、議員時代の功績はほぼ皆無と言っていいのではないでしょうか。有田氏といえばやはり北朝鮮の拉致問題を扱っていたイメージが強く、しばしば自身のツイッターでも北朝鮮による日本人拉致問題や日朝関係についてのツイートをしていますが、日本政府拉致被害者家族会を批判するものも多く見られ、民団や朝鮮総連との交流なども影響してネットユーザーから拉致問題を政治利用している、北朝鮮を擁護している、有田は解決よりも国交正常化が最優先だと思っていると批判されています。また日本の国益という観点からも有田氏は国益を損なうようなかなりまずい言動が多く見受けられます。北朝鮮とのある意味独自のパイプがあり、拉致被害者に関して勝手に北朝鮮が有利になるように話を進めたり、横田夫妻を平壌に来るように説得したこともあったとされており、このことで拉致被害者家族からはかなり距離を置かれているようです。またしばき隊と呼ばれる暴力沙汰で逮捕者が出るような反社会的組織に出入りしてたりと黒い噂も上がっていました。そのような人物を日本政府が国会議員というだけで叙勲対象者に選定するのでしょうか。そもそも本当に打診が来てたのかさえ疑問に感じてしまいます。ネットの反応をまとめましたのでご紹介します。あなたの感想もコメント欄に書いてくださいね。あとチャンネル登録もぜひお願いします。将軍様からだったらもらってたよね。有田が忠誠を誓う国家が日本じゃないからじゃね。断ったことを報告した時点でもらったようなものだけどな。俺は旭日重光章を国家からもらえるに値する人間という価値観をひけらかしてるようなもの。わざわざツイートするところが気持ち悪い。なんで反日売国奴なんぞに勲章やんの？国家反逆罪で逮捕処刑とかできないの？議員の時に国家から議員報酬もらってるだろ。年金も補助金ももらわない宣言か。立法府は関係ないだの言わせん。なんで俺が重厚賞止まりなんだ。旭日大綬章をよこせ。ってことだろ。だけど国会議員時代、なんか功績あった？勲章をもらいそうになったけど断ったというムーブを公言することで左翼界隈の人気を通し、なおかつ俺は勲章をもらうくらいの格がある人間なんだよとアピールして自尊心を充足させるという左翼仕草でしょ。わざわざ勲章の階級まで明らかにしてるしわら。今有田に勲章をやる理由は授与と引き換えに統一関連の批判を止めろってことだろう。有田ヨシフってヨシフ・スターリンから名前を付けられたってことは親からして共産主義者のカルト2世なんだよな。名前からして共産主義を押し付けられて俺だったら親を憎むけど、有田は共産党に入ったから
統一教会2世が統一教会の活動をしてるってことだわな。北朝鮮からだったら大喜びで受け取るんでしょ。こんなのが国会議員なんてよくもまあやってたね。さすが立憲民主。日本人少なそう。おい有田、議員年金を返納したら筋が通っててかっこいいって褒めてやるよ。辻元清美を無理やり国会議員に戻そうとした結果、同じ比例の有田芳生と白新君という朝鮮人が落選したのは笑いが止まらなかった。国会議員を何年以上やれば自動的に打診されるやつみたい。嫌な。わざわざいらねを公表した元国会議員は初めてじゃね。なんという承認欲求の塊。わら、そりゃそうだろ。ヨシフのスタンスで勲章をもらったら笑うわ。アピールしなくていいから。北朝鮮総連からの勲章待ちすか。総連の建国記念式典に参加する。工作員追放。愛の感想。このニュース、あなたはどう思われましたか。有田氏は叙勲の事態が自らの心情であるのなら、それはそれで構いませんが、わざわざ発表したことで自分の価値を下げていることに気がつかないのでしょうね。これはネット上でも国葬への欠席をわざわざツイッターで表明した立憲民主党の蓮舫、辻元議員と同じ匂いがしますし、左派の人間というのはこうした態度をわざわざ明らかにすることをかっこいいと思っている節があるようですね。と言われています。本来は自分は勲章に値する仕事をしてきた人間であり、国家からもそう認められているけど、自分の心情により辞退させていただいた。だから自分は終生勲章とは縁がないけど、本来は値するほどの人物であることをお前らよくわきまえておけよとでも言いたいのでしょうね。さらにツイッターの反応でいつもながら筋が通っていて痛快ですね。かっけえ。などとあるようですが、全然違います。そもそも立憲民主党の議員だった時には、党の幹部に統一教会と関係がある議員が多いこともあって、そこに忖度して何も言ってなかった輩です。さらに言えば、立憲民主党には他の宗教やカルト左翼の支持を受けている議員も多くいるので、落選するまでは何も言わないでいました。全く信念を貫いてないし、筋も通っているとは思えません。国会議員としての功績が全く見当たらない有田氏が、今回の参院選で落選したことも、落選するべくして落選した、というふうに感じているのは私だけでしょうか。あなたはどう思われますか？あなたの感想、コメント欄にお待ちしております。政治の味方チャンネル、キャスターの愛です。ご視聴ありがとうございます。これを機に、こちらへの登録、よろしくお願いします。